ご覧いただきありがとうございます。トラスタイルです。今回ご紹介させていただきますのはこちら、エドワード・グリーン、デューク、ダークオーク・アンティークカラー、ユタカーフ・ブラックカラーです。イギリス王室に名を連ねるウィンザー公にちなんで名前が付けられたデュークは、エドワード・グリーンが近年推しているハーフサドルのコインローファーです。室内履きスリッポンのような絶妙なリラックス感とドレスエッセンスが混在するベルジャンシューズは、このところ少しずつ知名度が上がってきており、今後ともファッション業界では緩やかな流行を見せるかと思われます。こちらのデュークは普遍的なラウンドトーシルエットの137ラストを採用し、端正なボディバランスのままアンライニングで仕立てて柔らかな履き心地が特徴となっています。アッパーに使用された格子状模様が特徴的なグレインレザーは、フランスアルザス地方のタンナーファクトリーであるハース社、フランス読みでアース社が製作しているユタカーフです。独自調合したオイルを染み込ませたこのレザーは、じんわりと光るツヤ感と撥水性にも優れています。格子状模様といえば、沈没船から引き上げられたというロマンに満ち溢れた希少なロシアンカーフにも似た印象ですね。ブラックこそが基本であり至高であった紳士靴の中で、ダークウォークからダークブラウンを押し出して、社交界や革靴業界に衝撃を与えたエドワード・グリーンでしたが、落ち着きのあるこの色味は今日でもブランドの象徴的なカラーとなっています。つま先にかけてグラデーション最初からつけてあるアンティークの仕様で、使うごとに味わい深い一足へと育っていきます。では次に使用感の説明に移らせていただきます。まずはこちらのダークオークアンティークからですね。こちらは S ランク相当未使用の扱いとなっております。でまず右足ですね。こちら未使用ではございますが、薄く屈曲跡が少しだけ見えるかなと思います。ですね、つま先だけじゃなくてかかとのサイドにも少しアンティークの仕様ですね、深い濃い色がつけられています。アンライニングの仕様ですが、かかととつま先にはしっかりとした芯材が使われております。その他はすごい柔らかいですね。ダークウォークアンティーク、ブラック両足ともこちらは R1 ソールが採用されております。エドワードグリーンのロゴが入ったラバー系のソールですね。では次に左足ですね。左足の方も同様に少しだけ屈曲跡が見えるかなと思います。ノーズのバランスも長すぎず短すぎずといった絶妙なところですね。こちらも未使用のため擦れはございません。では次にブラックの方ですね。こちら当店で AB ランク相当となっております。ではまず右足ですね。ブラックのグレインレザーということもありまして、傷に強く、また汚れや傷なんかは目立ちづらいかなと思います。こちらも先ほど言った通り R1 ソールが採用されております。地面との接地面に関しましてはほとんど削れはございません。では次に左足ですね。他のグレインレザーでも見られますが、こちらのユタカーフもですね、特に釣り込みのテンションがかかるつま先なんかは伸びてシワの凹凸感が少なくなっていますね。この感じも非常にかっこいいです。かかとも同様ですね、少しだけ溝が薄くなるような仕上がりです。こちらも接地面のソールの減りはほとんど見受けられませんね。前のオーナー様の歩き方の癖なのか、かかとのみの削れ以外はほとんど削れてないかなと思います。かかとですね、他の削れ具合を見るとここだけ異常に削れているようにも見えます。トップリフトの減りは半分ちょっとぐらい削れてるかなといったところですね。まあ、もう少しこのまま使っていただけるかなと思いますので、あと数回使用した後にトップリフトの交換をお勧めします。ブラックの方ですね、こちら沈みの方は 2,3 ミリといったところとなっております。
では次にサイズ感の説明に移らせていただきます。こちらはダークオークアンティーク、こちらのサイズ表記が5ハーフ E となっております。同じく同ブランドエドワードグリーン202ラストの方で5から5ハーフ、ゴールデンバリーラストの方で5ハーフから6あたりを履いていただいている方におすすめのサイズ感となっております。次にこちらのユタカーフですね、こちらサイズ表記が 6E となっております。同じく同ブランドのエドワードグリーン202ラストの方で5ハーフから6、ゴールデンバリーラストの方で6から6ハーフあたりを履いていただいている方におすすめのサイズ感となっております。やはりアンライニングの仕様で202と同サイズでややゆとりのあるフィット感となっております。好みによっては線がつまらなければハーフサイズを落としてもいいかと思われますね。この他サイズ感について不安やご質問等ございましたら、当店のオンラインショップまで QR にお問い合わせください。こちらはメンテナンス済みとなっておりますので、当社の方すぐに履いていただけるような状態となっております。先ほども申し上げました通りアルワンソールを使用しておりますので、濡れた路面に気を使うこともありません。特にユタカーフは雨にも強いため、ローカットのローファーを積極的に雨の日に履く方は少ないかとは思いますが、急な小雨などにも対応しています。気張らず履き心地のいいスリッポンタイプは一足あると大変重宝いたします。私自身も店に作業の時や気分を変える際に履き替えるアンライニングのローファーを置いておりますので、お世話になっております。ストレスフリーなアイテムとなっておりますので、ウィークエンドのお供にぜひご検討ください。